This will be interesting to see.軍神関羽は幕城に散った。曹操に協力した孫権は約束通り慶州の大半を手に入れる。だが、蜀との盟を破り劉備の義弟を討った代償は小さくない。五色の同盟は決裂し、孫劉による大義の構えも崩れ去った。一方、 この情勢の変化を見届けた曹操は静かに息を引き取る。息子曹丕にその覇道を託して三国鼎立の世は新たな局面を迎えようとしていた。 Yeah, it was to be. Okay, why was I here? なんて不幸者なんだ。殿の命数が迫っているなんて知りもしないで、結局何も恩を返せなかった。分裂に 落胆しているのはお前だけではない。父の死は天下そのものをも揺るがせている。義を築いた後進たちも次々と一線から退き始めた。この動揺を早く鎮めなければ、宋孟徳が積み上げてきた覇業は水泡に帰す。その小たる我々に肩を落としている暇はない。そうだ、 俺は宗家千里の駒。こんな時こそ誰よりも全力を尽くさなければ。不甲斐ない姿を見せて申し訳ありません。宋分裂、これよりは士官殿のため粉骨砕身の覚悟でお仕えします。その素直さこそお前の一番の強みだ。頼りにしているぞ。 宗妃殿、帝から帝乗りですよ。あなたを義王に奉じるとのことで。義王か。順当に宋孟徳を告げと言ってきたか。だが、阿行を成し遂げるにはそれでは足りぬ。私は父の先へ進む。いや、この場合は上というべきか。 殿の上、それは一体。つまり宗妃殿が帝になると。この葬儀をより確固たるものにするため、そして天下を平らかにするためにはそれが妥当だ。なるほど。波風は立つでしょうが、抑え込めないほどではない。すぐにでも動かれますか。ああ、 帝には敷かるべき手順を踏み、禅譲していただ。そこからこの宗主官による新たな世が始まるのだ。Now this will be interesting. Thank you.
ジュゼンダイの準備が整いました。ジュゼンダイか。そこで帝都から私に帝位が禅譲されるのだな。天下に漢の終焉と義帝の誕生を知らしめるには有効な演出だろう。申し上げます。皇帝擁護派の動きが活発になってきたようです。 As they would be. どうやら彼らを煽る黒幕がいるようですな。このまま強引に禅譲を受けても乱を招くだけかと。早急に手を打たねばなりますまい。Indeed it is。忠達の言う通りだ。葬儀。ひいては新たな天下の安定のため私の即位に反対する者は排除せねばならぬ。関羽が死に 五色の関係が硬化している今こそ義の内を改め体制を固める好機よ。万事速やかに進むよう手を尽くせ。帝位につく妨げとなるものを排除する。どんな些細なことも見逃すな。 Why does this says three? Oh. そんな不穏な噂は許さぬ。我が身を立てとし、この屋敷を守り抜かん。陛下をお守りするためには戦うしかない。我らは逆賊、総兵を打ち果たす。 More than my comic. たやすきことよ。
No, let's head to one castle. さすがは士官殿! 常に俺の何歩も先を追い行きになる! Fancy that. Oh. Ah. Well, okay. そうひ殿に帝となる資格はありますまい。 我ら 帝とは誰よりも民を思うもの。 Let's defeat some bandits.